隣の柿はよく柿を逆やだ。コズの趣味部屋へようこそ。今回からね、動画を撮る前に早口言葉をね言ってね、噛まずに言えるかっていうのをね、最初に、やりたいと思います。要はね、滑舌のトレーニングということですね。動画の最初にね、早口言葉を言うことにします。はい。で、まあ噛まずに言えるようになるんじゃないかなっていうね、勝手な思い込みで、この企画をさせていただきたいと思います。はい。ということでね、まあ最初からね、いきなり噛みましたけどね、とりあえず、まあ感じのね、フィギュア開封していきたいと思います。はい。まずね、前回にもお伝えした通り、今回が、そうですね、一連のシリーズのラストを飾るにふさわしいかと思います。はい。こちらです。じゃあじゃあじゃあんと、はい、ラストワン賞ですね。はい。ついに、ラストワン賞まで来ました。はい。こちらのね、身勝手の極意兆しの、極、こちらをね、開封したいと思います。いや前回のね、極みはねすごい出来が良かったのでね、これもちょっとすごく期待してます。はい。ではね、早速、箱から出してみましょう。はい。ね、一応開封しました。まあ中身はね、こういう感じで、まあ極みと本当一緒ですね。はい。はい。まあそれそうだよね。まあはっきり言って髪の色だけだからね、変わってんのはね。ということでね、では、組み立てまでいきます。はい。ということでね、組み立て終わりました。では見ていきましょう。はい、こちら。いやー、これまたヤバす。やったね。はい、これはね、ほんとね、いやー、これも兆しのフィギュアで、これはやっぱすっごいね。いやー、まあはっきり言ってね、顔、頭パーツ以外はねもう全く一緒なんですけどね。まあだからこの体とかね、頭皮とかのシャドウの吹き方も変わらずすごく良くて、そうですね、もうこういう背景とかもね、ね、もう下はね、もう前回で一緒です。はい。ね、で、肝心の顔なんですけれども、いや、髪の毛はね、もちろん全然違うんですけど、若干ブラック、もう黒っていう、本当黒黒してなくて、若干ちょっとシルバーが吹いてるぐらいのね、感じがあるんですよ、やっぱり。ほんと真っ黒って感じじゃなくて、ちょっと銀色がまぶしてあるみたいな感じで、やっぱね、そこはやっぱりね、ちょっとこう兆し的な感じのあれをつけてるんでしょうね、真っ黒じゃなくてね。うん。で、あとね、目がね、前回よりもやっぱシルバーが薄いですね、やっぱり。兆しの段階なんでね、やっぱそこら辺の差別化っていう意味で、目の輝きも若干あれですね、違いますね。うん。でもね、これはやっぱかっこいいね。うわ、これはいい。まあね、前回と同じ場所に産毛はないですね。はい。前回産毛こうなんかついてるのも入ってます。で、あとまあそのね、黒い斑点も前回のところにはないんでね、うん、前回よりは塗装はいいですね。うん。いや、これかっこいいね、ほんとね。
まあ、唯一ねこの個体差なんでしょうね、まあ、ここの頭部のここの付け根がねちょっとね測れかと分かんないけど、まあ、ノリがね見えてますけどね、まあそこら辺はまあいいとしても、やっぱいいね、かっこいいな。もう思ったんですけど、兆しって確か道着まだ着てたんじゃないかな、破れた状態で兆しってありましたっけね、シーンが。できればね、やっぱそこの兆しっていうことでね、この道着がまだ破れてない、完全に破れてない状態の感じが欲しかったですね、うん、これ思いっきり使い回しですからね、肉体は。いや、ここはちょっと道着着てて欲しかったな、まだな、そこがあれば完璧だったね、あでもこれにも全然もうと満足いくレベルですけどね、いやいい、これはかっこいいな、やっぱり前回の一番くじの、極みのね悟空と、まあ、並べたらやっぱ大きさが全然違うんですね、やっぱりね、うん、なんか前回のくじの極みと比べるとね、やっぱ全然大きさが半分一回りぐらい小さいのかな、まあ、だから前回のくじの極みね、うん、あれはあれで本当大きさ的に差別化がねちゃんとされてるんでね、今回のフィギュアとかね、だからまあ本当ねどっちも本当すごくいいと思いますね、で今回はこのね、兆しが、ラストワンとしてラインナップされてるっていうのはね、やっぱそこら辺は結構憎いですね、まあ今結構ね最近の一番口でラストワンがチャッチーくなってきてたんでね、やっぱここでねラストワンなんかただのねカラーバリとかねカラーバリエーションとかで、でも今回はね、もうほんと、極みと兆しでねほんとすごい使い分けてるんでね、なかなかいい一番くじでしたね、もう兆しが欲しい人はもう最後まで引きたくなるもんねこれはね、ということでね、いやーもうほんとねこれはもうめっちゃかっこいいわこれ、いやーこれはいい、じゃあねちょっとまあおまけでね、ちょっとまあディスプレイ、前回の極みと一緒にね飾ってるところをね、皆さんと一緒に、見たいと思います。こちらです。はい、ということでね、まあ進路を通してますが、一応ねこんな感じで、ディスプレイしてるというのをね、まあちょっとだけですけれどもねお見せしたいと思います、はい、全体ではないんですけれどね、まあ、一段だけですけれども、こういう感じでね、いやーこれはねいいっすよこれ、いやーやっぱねこう見るとやっぱ前回の一番くじとね、大きさがね、違うことがお分かりいただけるかと思います。全然大きさ違うねこれ見るとね、いやこのね前回のね、これはほんとこれで大きくてね、よくできてると思います。はい、でスーパーサイヤ人ねこれもいいし、あとローゼね、で今回の一番くじ、いやいいですね、はい、いやこれはこれでかっけえわ、いやーいいね、壮観だね、こう飾るとほんといい、
やーということでね、まあ今回はね、こういう感じでね、一番くじ、ラストアマでなんとか、ご紹介することができました。はい。まあ次回はね、まあドラゴンボールだけじゃないんでね、私の、紹介している、コレクションはね、まあ他にもね、いろいろとご紹介してますんで、まあ、次回はドラゴンボールじゃないかもしれないんですけれどもね、ぜひね、見ていただけたらなと思います。はい。なのでね、このチャンネルを見てね、気に入っていただけましたら、チャンネル登録、あとね、見ていただいたら、ぜひね、いいねボタンを押してください。そうすればね、私の動画のアップ頻度が増えますんでね、もういいや